アイドルチャンネルのウィッシュキャスト。ちょっと勝手に始められてもちょっと。こっち見てお前って YouTube 見させられすぎて YouTube ハマってきたわ。なんかいいでしょ。気持ち悪いわ。 YouTuber たちの動画見たことないからさ、はい、これが YouTuber たちなのね。そうだ、ちゃんと挨拶もしっかりしてんすよ。みくちゃんですみたいな気持ち悪い気持ち悪いんだよ。俺はさ、もう、そうそうそう、ミニ四駆やってないね、誰一人やってない。誰一人としてミニ四駆してないんです。それは田沢さんがいるからね。あ、そうですか、そこに入ってこれない。あ、なるほどね。さあ、マーさん、はい、僕これ使ってるボディありまして、はい、これね、早速ミニ四駆なんですけど、はい、窓のとこがね、汚いわけよ。傷ついたんじゃないの？その、違う、いや、もう初日から。あ、初日から。初日に返品しなさい。じゃあマスキングしてシールの跡を薄め液で取ろうとしてね、100均の薄め液でこうこすったら、除光剤したらもうなんか変にガサガサになっちゃって、まあ逆に味出ていいんだけど、なんかこうあのボロフシャみたいな。だってこれを取りたいと。こういうのって取れるんですか？多分取れないですね。おい、あった？これ、はい、エナメル塗料のエナメル塗料だの溶剤。それちょっとお願いしますよ、マジで。いや、もうちょっとこれだと落ちるよ、絶対絶対だよ、まあ、シールとか剥がすときに、はい、シールとか剥がすときに、そうですね、よく使われるよね、ジッポーオイルとか。あ、ジッポーオイルとか。ちょっとこれ、まあ、汚いからこれで、はい、はい、どこですか、シールがって。え、内側ですか？内側、内側。シールの跡がよくわかんない。普通に曇ってるようなところ全部シール…あ、ほんと薄め液の跡です。薄め液の跡なんですね。だからもう溶けちゃってるんですよ、これ。ワッツ、ワッツじゃない、カット。これ取れませんでした。いや、だってシールじゃないもん、これ。傷ですよ、多分これ。あ、でシールの時は、このエナメル塗料は役に立つけど、はい、シールじゃない時は、全然無理ってことでいいですか？はい、いや、そんな、ショック受けないでよ。ザザちゃんです。誰ですか？ポリカーボネート。スモーク。スモーク。あ、スモークスプレーあるんで、ここスモークしたいんで、はい、どうすんのよ。はい、えい、やってきました。ごまかしてます。で、クリアのブラック、スモーク、スモークね、スモークで。あ、気にならない。どうですか？気にならないと思う。いいですね、色味も。色味薄くて、もうちょっと薄くてもいいかな。まあそんな感じで、窓の部分はスモークしたら、はい、あの、汚くても解決しましたね。はい、それでもどういう動画だったんだ。それが聞きたいよ。最初勘違いから始まってるんですから。もう薄め液で落とさないんだから、これは。俺も薄め液用意したけど。トベだよ。なんかあの、いや、トベだよじゃないよ。そうだよ、トベだよ。